皆さんこんにちは、 3R です。本日で3日目の JA 千葉第49回農業機械大展示会。今回はヤンマーのブースを見ていきたいと思います。2024年秋の新車価格はどんな感じかな。本場員たちはオーガを上げてアピール。では張り切って行ってみよう。 YT120。お値段税込み283万8000円。 YT225A。 お値段税込み344万8500円。 YT229A。 お値段税込み472万100円。 YT333RJ。 お値段税込み569万2500円。 YT357RJ。
お値段税込み741万4000円。 YT472A。 お値段税込み1042万300円。 YT5114R。 お値段税込み1437万7000円。お次は田植え機 YR4J。 お値段税込み194万7000円。 YR6M。
お値段税込み267万3000円。 YR6DA。 こんにちは。お値段税込み384万4500円。 YR8DA。 お値段税込み558万5800円。最後はコンバインです。 YH323。 お値段税込み457万飛んで500円。 YH448A。 お値段税込み737万円。 YH462A。 ここに40
お値段税込み999万9000円。 YH571A。 整備してくれるね。でこれも変えてくれたし、でもう年が変わって3も変えてもらったんですよ。じゃあすいません。じゃあほっと狭いな。お値段税込み1300飛んで57万円。 YH6115。 対応し始めるから。天気がこんな風になっちゃう。涙出ちゃう。で、早くね。そうすると、車バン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 知らねえさって言うのがあってね、おーよ、頑張ってねーなんてやれて、だけじゃねえよってね。今はないんだけど、お値段税込み1936万円。 YH6135。 こう並んでいるとかっこいいですよね。
お値段税込み2000飛んで66万9000円。いかがだったでしょうか。お気に入りはありましたかな。グッドボタン、チャンネル登録していただけると嬉しいです。ではまた次回です。